どうです。いやー、ということで皆さんお待たせしました。やっとですね、半年がかりくらいですけども、トレンチコートの方はですね、サンプル上がってまいりまして完成いたしました。お待たせしました。あ、ちなみにドームさんは今日のカメラマンに徹していただいてますね。はい、ということで、トレンチコート完成したので、まあまずはこうごちゃごちゃ言う前にね、ちょっと着てみようと思いますので、かっこいい編集とともに衣装をチェンジしたいと思います。どうしたいですか？お任せします。ジャンプ、ジャンプ、やっぱジャンプ、ドン。はい、いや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 、あの下手くその絵がこうなったんですよ。どうでしょう？いいじゃん。ここっすね。はい、できました。どうでしょう、どれぐらいかかりました？半年ぐらい、8ヶ月ぐらいかかって、ようやく形になったものでございます。ゆっくりやったからね。そうですね、きちんとやってったからそれくらいっていうことだよね。そうです、そうです。まあ慣れないことでいろいろ時間がかかりましたけど、まあでもやっぱり一番ここっすね。ここが、ここのデザインが、バックのデザインがもうイメージ通りになりましたね。これはここです、ここです。はい、ここですよね、ここは。あ、それは効いてるね。はい、で、まあここでベルトもついてますけど、一応こういう感じで開けたりします。まあ、ほんとここっすね。この形が、まあ実を言うと僕これしばらく着たんですよ。自分でサンプルが上がってきた後に、今日サンプルが上がってきたわけ、僕の今着てるわけじゃなくて、実は少しの一定期間自分で生活の中で着て、でその中でなんかこう、まあ、修正点とかも探りつつやったんですけど、やっぱりここがね、めちゃくちゃかっこいいんですよ。これがこう、手を振って歩いてるじゃないですか、こうやって。で、その時にここの、やっぱり、動きが、こう、なんか、お店とかの窓ガラスとかに映ると、やっぱここがね、やっぱ、おーってなるんですよ。うん、で、まあ、前から見るとね、結構普通なんですけど、前から見ると、まあ、クラシックなトレンチコートって感じですけど、やっぱね、後ろがね、この別物な感じでいいね。いや、全然表情が違うというか、変に悪目立ちしてなくていいと思います。なんかすごく、そうそうです。だから着てみて思ったんですけど、なんか、なんていうんですかね、日常の中ではまあ着れる、全然着れるっすよ。使い勝手がいいというか、なんか着るのに勇気がいるっていうほどのものでもない、まあ、もちろん服好きの人じゃないと無理かもしれないですけど、そういう感じでね。あと玉増しの生地がいいですね。外だとより光の当たり具合ですごい表情が全然違うというか。今ちょっと外来たんですけどね。わかるっすかね、これカメラ越しに。めちゃくちゃわかる。わかるっす、うん、カメラの方がむしろわかる。なんか光の当たり具合によって、まあカーキっぽい、なんかグリーンっぽい感じもあるんですけど、まあちょっとこうやって当たる面によってちょっとベージュっぽい感じのちょっとオレンジが出てくるというか、でそれ混ざってなんかこう、やっぱりここの動くと、ここのシルエットの変化とかもそうですけど、やっぱ生地のこの感じ、うん、不思議な印象というか、だからやっぱこれ玉虫ならではの生地感で、あ、やっぱ玉虫してよかったなと思いますね。これがまたちょっと雰囲気違う感じで、はい。ということで、このね、背中の一つ、ギミックの一つであったね、このベルトじゃなくて、ジップで絞るっていうことで、今ね、ジップ絞って、着てみたいかなというふうに思います。まあ、着ながらね、絞るのは結構難しいんで、一回脱いで、絞っていただくことになると思いますけど、まあ、こうするとまたちょっと違います、全然シルエットが。こうやると、多分キュッとここで締まって、シュッと
A ラインというか。シルエットが多分変わると思うんですけど。わかりますか？僕は結構締めた方が好きなんですよね。締めて、なんかここら辺がキュッとシェイプされてる。で、あの裾に向かってこう広がって、生地が広がって。ちょっとこう、で、砂時計というか、ウエストのところでキュッとなってる方が好きです。もうちょっと短くした方が A ライン出るかも。あ、上にこう。あ、そうそうです、うん。で、これサンプルなんで、ちょっとの微調整入ります。ただ、大きなデザインは変わらないんで、さっき今みたいな、なんか若干、じゃあジップが、の長さがとか、あるかもわかんないですけど、本当微調整程度なんで、なんか、もっとね、理想に近づけない。そうですね。あの、製品はこれよりクオリティが上がってくるというような、まあ、イメージです。まあ、実際にあれですね、ブランドの展示会とかもそうですよね。大体なんか、サンプルで製品になると何センチこうなりますとか、うん、大にしてある。大にして。なんでまあ、皆さんの元にはこれよりもさらにグレードアップされたものが届くという形になりますね。はい。ということで、まあ、このね、コートのもう一つの特徴であった、リバーシブル。まあ、裏返して着るっていう。まあ、一応、あの、裏地もですね、プリントありますし、こっちでも着ることができるということで、これ、ちょっと裏返して着てみようと。こうなると、また全然ね、表情が違います。印象が全く変わって、こういう感じですね。ちょっとスポーティーな感じになると思います。生地感の問題。リフレクターのロゴが。これちょっと、これもなんか結構ね、面白い印象で、僕は結構好きですけどね。なんか、ベンチコートではないんですけど、でもなんかここに襟があるし、なんか不思議な、ちょっと、綺麗めなコートとスポーティーなコートがこうドッキングされてるみたいな。なんかね、面白い感じの印象になったんじゃないかな。あんまあ、これは結構オンリーワンじゃないですか。あんまりないですね、うん、こういうこのトレンチコートでリバーシブルっていう発想自体が斬新だよ。なかなか面白い一品になったのではないかな。はい、ということで皆さん楽しんでいただけましたかと。で、気になるお値段なんですよ。ちょっと通販っぽくなってきて申し訳ないですけど。気になるお値段なんですけど、税抜きで5万5000円でございます。安い。効果音入った。効果音入った。そうです。5万5000円なんですよね、これで。まあ、正直、安いかなと僕も思います。これだけのデザイン。入って、まあ手を抜いたところは一切ないので、それで上がってきた金額で5万5000円は、あ、パッと初感ですけど、まあ安いなと思ってしまいました。ね。で、一応、これを、例えばですけど、例えばどこかのブランドが、まあ製品化して、こう、まあ、小売価格、メーカー小売価格みたいなのを出すとすると、だいたい9万円くらいになる。だから、まあこれが店頭に並ぶとすると、もろもろの小売店とかの利益も含めて、まあ、9万円くらいが、まあ、大体妥当な数字になるっていうことなんで、まあ、今回はね、そういうのもろもろ引くっていうのがね、もう、そもそもの最初のプロジェクトの、まあ、趣旨ですから、やっぱそこがない分、だいぶガクッと、お値段下げて、コストカットできたので、まあ、実現できたことかなと思います。はい。で、ですね、納期ですよね、次にお話しする納期なんですけど、今動画を撮ってる現時点ではちょっとわかんないですけど、テロップで出します。この動画を実際に公開するときにはもうわかってるんで、テロップで出します。大体これくらいの納期時期になりますっていうのは。なんで、テロップで見てください。と、あと、販売方法なんですけど、概要欄からリンク飛んでください。そっちの方にですね、まあ、販売、予約販売なんで、受注生産ですから、まあ、受注いただいた分しか生産しないので、もし購入ご希望の方はそちらの方に飛んでいただいて、そっちにですね、もう全部この商品の情報とか、まあ、詳しい納期とか値段とかもちろんそうなんですけど、もろもろの情報、全部サイトに詳しい情報、記載しておくんで、そっちの方もね、ぜひ
合わせてご確認いただければなというふうに思いますし、まあ、またなんか不明点とかあれば、あの僕に直接言っていただいても全然構わないので、よろしくお願いします。はい、一生懸命ね、作って、時間かかって申し訳ないですけど、まあ、でもその分ね、一生懸命作ったつもりなので、ぜひともよろしくお願いします。そんな感じですかね。はい。で、皆さんよろしくお願いします。では。